ちは、まるちゃんです。今日は焚き火に行ってきました。その動画をご覧ください。チャンネル登録もよろしくね。はい、今日はバーベキューに来ています。パパがね、いろいろ揃えたスノーピークのこの焚き火台にケトルか、ね、そうそしてこの台もね買ったり、あとナイフも買ったりして、そうなんですよ。いろいろ揃えてね、パパの大好きなことがやっと実現できました。みなさんはおにぎりを今食べ終わったのかな。だけど遊びたくてねほら、まいちゃん30回縄跳び飛んでみよう。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。ああ、おしよし。はい、みなさんいただきます。意外に焼くんだよ。あ、焼くの？おにぎりね、2杯食べたよ。すごい、2個食べたんだね。そのまんま食べていい？いいよ。いただきます。食べていい？いいよ。あ、いいじゃん、もうほら火通ってるね。本当だ。すごいサクサクいく。食べてごらん。ほら、うん。これいいな、これ。ほら、ほら、ほら、すごい。油がすごい。めちゃめちゃよく切るね。4杯目おにぎり食べたよ。うん。美味しい？ソーセージ。これも持ってきたのパパ。すごい。うん。みなくんはイクラのおにぎり食べてるよ。昨日クリスマスパーティーで余ったイクラね。これがもうほんとバーベキューだね。キャンプ飯ってやつだね。パパ、これ全部食べないで。やつも食べるから。うん。あ、すごい出てきた。さ、切る。まいちゃんもやるの？これもうちょっともう一回。こういう風にしてなんかね、尖らせる。こういう風に。だからここにこうつけて火が。あ、なるほどなるほど。火をつけやすくする。そうそうあ、すごい。あ、そういうのそう。あ、でもこれいいんじゃないの？初挑戦にしちゃう。そうだよ。こうして子供たちを自由に遊ばせながらキャンプを楽しんでます。これは子供たちが取ってきてくれた枝だよ。まいちゃんとみなくんが一生懸命枝を取ってくれる。これは本当にいつまでも焚き火でいられるわ。ねえ。はい、みんなこんにちは。こんにちは。はい。まりちゃんといずちゃんでお昼ご飯を食べています。はみなくんもカメラに映ってないところで食べてます。い。はい。みなくん海苔ご飯とウインナーとあとお野菜ね食べてほしいと思います。みんなはね、うんこれ食べてる。ね、てんこ盛りの海苔ご飯です。そしてここにはお野菜がたっぷり、サラダがありますね。ドレッシングをかけて食べるもよし、そしてこの巾着の中に入れて食べるもよしということで、お野菜克服チャレンジまたやってみたいと思います。おっしゃ。あ、ウインナーに巻き巻きしてもいいかもしれない。ゆずちゃんやってごらん。ウインナー、そう、レタス巻き巻きしてごらん。あ、紫キャベツにしたいと思います。ゆずちゃん、頑張って。まいちゃんも頑張って。だってウインナーがあるもん。そうだよ。ウインナこうやって一緒に食べちゃうー。お野菜さ、いつまで経っても食べないと克服できないよ。ほらパパ、ほらパパ食べた。ほら。パパやお野菜大嫌いなのに食べたよ。緑のお野菜なら好きだよ。あ、緑、じゃあこれレタスレタスやってみよう。あ、その。ゆずちゃんもそのまま食べたら偉い。素晴らしい素晴らしい。素晴らしい。おいしい。シャクシャクしてほしい。美味しい？そう、シャキシャキして美味しいね。
まりちゃんはちゃんと巾着をそういう風に食べられてるから、その中にちょっとパパにレタスをちょっと入れてもらって食べてみよう。ね。ね、ね、お野菜飲み込んだ。全部飲み込んだの？すごいね。で、この中にレタスを入れて食べたいと思います。うん。あのこれはね、チーズの味。あ、チーズの味ね。もうちょっと味付け濃くする。たくさんあります。もうこれまりちゃんに入れてもらいたいから。入れてこうやって。あ、いいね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 。すごく彩りもいい。彩りもいいよ。頑張って。あわ。大丈夫だから頑張って。頑張れどうまりちゃん。見てください。見事にレタスがよくできてます。ちょっとじゃあもっとかぶってみようか。頑張ってだってじゃあ頑張ってだってちょっとここ行ってみましょう。そうここ行ってみましょう。なるべくレタス感を感じないようにして食べてほしいな。すごいすごいまりちゃんすごい食べてる。えらいまりちゃん。ゆうちゃん見てお姉ちゃん食べたよ。すっごいたくさん食べてる今。イエーイ、すごい。まずいねまずいけどちゃんと飲み込んで食べようね。まりちゃんえらいじゃん。今美味しい。まりちゃん100点。うん。今美味しいけど、マリは苦いって言うけど。でもお野菜をまりちゃん今克服できたね。まずいって言ってるけど、だから何かと包んだり何かに入れたり何かの味をつければまりちゃん OK なんだよ。だからまりちゃん克服できてるじゃん。すごいじゃん。あとは人参とピーマンだね。人参とピーマンを今度パパにピーマンの肉詰め作ってもらってもう一回チャレンジしてみましょういっぱい食べたんだよ。ね。大好きだもんね。うん。ということで2人また苦手克服チャレンジお野菜編やりたいと思いますので覚悟しといてくださいはい。ね。今日のお昼ご飯美味しいかな？美味しい。美味しいね。ねえねえ、これが気に入ってる。うん。パパのお手製ねチーズが入ってるの。今これを気に入ってるウインナー。気に入ってるね。美味しいもんね。あとお野菜。ちなみにいずちゃんご飯は2杯目ですね。偉いよ。よく食べて偉いよ。で今日はレタスお野菜チャレンジ苦手克服チャレンジをしてみました。はい。動画を見ているお友達もお野菜大好きかな？コメント欄で教えてください。ママさんもパパさんもぜひお子さんの苦手なお野菜ぜひコメントでいただきたいです。よろしくお願いします。あと一口全部食べる。あ、すごいなんかよくできました。今日も見てくれてありがとう。